今次嚟到日本最後嘅秘境之床，呢度係聯合國教科文組織認定嘅世界自然遺產。嚟到汝登里，第一站就要嚟到道之站。呢度嘅建築靈感係嚟自漁夫工作嘅番屋，亦都唔單止係休息站，可以喺呢度買到好多之床特色嘅手信。今日我哋參加咗由哥斯拉岩觀光營運嘅行程，呢一趟係 Russia 灣嘅旅程。點解會揀呢一條船嘅航線呢？因為呢度係中紅最密集嘅區域，而呢一段船程往返大約2個小時，可以帶我哋快速抵達懸崖之下，觀察下唔同嘅動物。船隻慢慢駛離港口，眼前嘅景色就開始變化，由港口小鎮變成幾百公尺嘅垂直絕壁。運氣好嘅話，你會見到中紅媽媽帶住小紅喺岸邊翻動石頭揾昆蟲或者係捕魚，而船上面嘅船員都非常之專業，會隨時掃描岸邊，提醒旅客記得帶上長焦鏡或者係望遠鏡。呢一種唔打擾生物嘅遠觀體驗，先至係愛護自然嘅方式。但係好可惜，今次嘅船程就見唔到中紅啦。另外有啲提示 ，Russia 灣嘅搭船旅程呢係夏季6至9月先至有嘅，建議提前喺網絡度預約。而出海嘅時候風會好大㗎，就算係夏天呢，都記得帶返件防風外套。先ほど紹介しました知床横断道路を進んでいきますと、左手に知床自然センターやってきます。そのセンターの脇遊歩道になっていまして、約20分ほど歩くとこの展望台に行くことできまして、あちらからフレペの滝やまたね景色なんかを見ることできますよ。でこの辺りもね断崖高さあります。奇妙な形もしております。上
介した鳥ですよ。飛び立つ時にね、赤い足見れますよ。これがね、世界でも数百羽しかいないと言われている鳥になります。赤い足見れましたか？皆さんのね、この知床の旅に幸運が訪れますようにと、マフリ赤い足見せてくれました。で、この知床半島西海岸はね、このように断崖や絶壁や洞窟、また奇妙な形をした木が
こから戻